ご視聴ありがとうございます。今回は広島県宮島を旅します。前回の動画広島市編はぜひ概要欄からご覧ください。宮島には素敵なグルメや観光名所がたくさんありました。ぜひ最後までご覧ください。チャンネル登録していただけると嬉しいです。それでは動画スタート。JR 広島駅から出発です。約30分乗車し、宮島口駅に到着しました。久しぶりの宮島、とても楽しみです。まずは大きな荷物をロッカーに入れます。もしロッカーが空いていなくても、お隣に手荷物預かり所があるので安心です。それではフェリー乗り場へ向かいます。今回の動画ではこの宮島観光の部分をお届けします。宮島口までは JR だけでなく路面電車の広電でも来ることができます。広島駅からは JR の方が早く到着することができます。ここからフェリーに乗って宮島へ移動します。宮島へのフェリーは2種類あり、どちらも IC カードで乗船できます。JR のフェリーは大鳥居の近くを通るので、こちらを利用しようと思います。運賃はどちらも200円と、島に入る入島税100円です。その2種類のフェリーというのが JR 西日本宮島フェリーと宮島松田駅線です。もちろん室内に席がありますが、私は大鳥居を見たいのでデッキに来ました。今のところ雨も降ってなくてよかった。まだ遠いですが鳥居が少し見えます。中の席からもガラス越しに宮島がよく見えそうです。あまり天気は良くないですが、船も揺れず快適です。大鳥居が見えてきました。この景色が見たかったのでとても嬉しいです。宮島に来るのはおそらく10年ぶりぐらいです。大鳥居の改修が終わったら来たいと思っていたので、とても楽しみです。宮島の花火も復活したら見てみたいな。宮島口からあっという間にここまで到着しました。船の着岸の瞬間、ワクワクします。念願の宮島到着です。海外の観光客の方がたくさんいます。このフェリーターミナルの雰囲気、なんだかワクワクします。もみじまんじゅうなどグルメもたくさんいただきます。宮島上陸です。12月上旬ですが、寒すぎることもなく快適に過ごせます。宮島といえば日本三景の一つ。先日宮城県にある日本三景松島に行ったばかりなので、続けて日本三景を訪れることができてありがたく思います。早速鹿がいました。かわいい。お店に入ろうとしているみたい。この場所、前に来た時に見たのを覚えています。最初にやってきたのはこちら、山田屋さんです。こちらで食べたいものがあります。このコロコロもみじというもみじまんじゅうです。小さなもみじまんじゅうをソースにディップしていただきます。こちらの機械で注文をし、受け取り口の前で待ちます。
ソースで迷いましたが抹茶にしました。こちらがコロコロもみじ。もみじまんじゅうが一口サイズでとても可愛いです。抹茶ソースは苦味もあり甘すぎず最後まで美味しくいただけました。この後もいろいろと食べ歩きをするので母とシェアしていただきました。ここ山田屋さんではもみじまんじゅうの手焼き体験もできるそうです。こちらはもみじまんじゅうの種類も多いのでお土産も選んでいこうと思います。ちなみにこちらの東洋菓すごく美味しかったです。続いてやってきたのは柿福丸さんです。宮島といえば牡蠣やっぱり食べないと。メニューはいろいろありますが焼き牡蠣をいただこうと思います。待っている間牡蠣を焼いているところが見れます。お腹が空いてきた。柿福丸さんの近くには美味しそうなお店がいっぱい。誘惑だらけです。焼き牡蠣ができました。美味しそう。身がプリップリでとっても美味しくいただきました。こちらはリラックマの専門店。お店の前には可愛いフォトスポットもありました。続いてやってきたのはこちら、もみじ堂さんです。ここでも絶対食べたいものがあるんです。もみじ堂さんではもみじまんじゅうを作っているところが見れます。昔からこういうのを見るのが大好きなのでずーっと見てしまいます。こういうのってついつい無限に見ちゃうんですよね。もみじまんじゅうを移動させる様子は UFO キャッチャーみたいでなんだか可愛いです。ここで食べたかったのは揚げもみじ。この券売機で購入します。昔宮島に来た時にはなかったような気がするので初めて食べるものです。揚げもみじ購入できました。外はサクサクで中はふんわり。これはとっても美味しいです。中の味が4種類ありましたが私は王道のこしあんにしました。お店の前にあったこのキャラクターがなかなかシュールです。綺麗なもみじを見ながら次の場所へ移動していきます。続いてやってきたのはこちら、いつきコーヒーさんです。こちらは宮島で唯一スペシャリティコーヒーを自家焙煎しているカフェです。テイクアウトしようかと思っていたのですがお席が空いていたのでお店の中でいただきます。落ち着いた雰囲気の素敵なお店でした。スペシャリティコーヒーソフトクリームとカフェラテ。ソフトクリームはコーヒーの味が口の中に広がりとても滑らかです。カフェラテはエスプレッソがとても美味しくてかなり好みのものでした。続々と気になっていたお店に行くことができて大満足。先ほども言いましたが宮島には鹿がたくさんいます。奈良の鹿とは違い餌をやることはできません。とてもおとなしくて可愛い鹿がたくさんいます。お願いしたかのようにベストポジションに鹿が座ってくれました。美味しいものも食べれて鹿にも癒されて最高です。いよいよい
厳島神社へ向かいます。厳島神社には高校の修学旅行で来た時に時間がなさすぎて早歩きで駆け抜けた思い出があります。今日はゆっくり見ていきたいと思います。海の上に立つ厳島神社。他の神社とはまた違った美しさがあります。潮の満ち引きによっていろいろな景色を見せてくれます。二礼二拍手一礼でお参りをし、次に払い串で体を払っていきます。こちらは鏡の池。清水が湧き出ており、潮が引くと手鏡のように見えるので、こう呼ばれているそうです。この回廊にはある工夫がされています。床板の間には隙間があり、高潮などで押し上がってくる海水の水圧を逃がす役割を果たしています。外に出てきました。平日なのでかなり空いているかと思います。ここからは大鳥居が正面に見えるので、皆さん写真を撮るのに並んでいます。せっかくなのでおみくじも引いていきましょう。このシャカシャカ振るおみくじ、やっぱりいいですね。番号は5番、どうでしょう。ここから1枚いただきます。吉でした。まあ総じて良さそうです。だいたいすぐに内容を忘れちゃう人です。おみくじは結ぶところがあるので、こちらに結んでいこうと思います。この結びどころを抜けたところに反り橋が見えてきました。反り橋は国の重要文化財に指定されています。この反り橋は別名勅使橋とも呼ばれています。作られた当時は天皇の使者、すなわち勅使のみが通ることを許されていたと言われています。正面から見るとかなり反っていて、とても登れそうにはありません。隙間から覗いてみましょう。登ったら転んでしまいそう。能舞台がありました。日本で5つしかない重要文化財の舞台の一つです。久しぶりの厳島神社でしたが、とても素敵な場所でした。厳島神社の社殿内は一方通行です。入り口と出口は別の場所にあります。中も美しいですが、外から見る回廊も素敵です。どこを見ても歴史を感じる素敵な景色が広がっています。橋を渡ると先ほど見た反り橋がありました。場所によって見え方が違って面白い。ここにも鹿がいました。キラキラした目でこちらを見ていてすごくかわいい。まだところどころ赤いもみじが残っているのも嬉しいです。お店がたくさんある通りに来ました。観光地のスタバってなんだかおしゃれ。続いてやってきたのはこちら、大根屋さんです。こちらはアイスサンドもみじ。ちょっと硬くて食べるのは大変ですが、甘さが絶妙で美味しいです。こちらは温かいお茶も用意されているのがとてもありがたかったです。こちらのお店は博多屋さん。博多屋さんにも人気のメニューがたくさんあります。こちらの名物はガンスという魚のすり身を揚げたもの。とても美味しそう。こちらは勝谷菓子パン舗さんです。美
美味しそうなコッペパンがたくさんあります。メニューがしゃもじに書かれているのもとてもかわいい。続いてやってきたのは藤井屋さんです。こちらももみじまんじゅうの有名店。こちらはイートインでもみじまんじゅうをいただくこともできます。かなり魅力的なメニューがたくさんあります。季節限定の栗きんとんのもみじまんじゅうや他にも種類がたくさんあり迷ってしまいます。帰り道、またこんな可愛い鹿に出会いました。宮島での1日目、素敵な時間を過ごすことができました。明日もまた宮島を訪れようと思います。宮島桟橋に戻ってきました。修学旅行生でかなり混雑しています。まもなく出発の時間なので、また JR のフェリーを利用します。フェリーの本数が多く、予定に合わせて島から帰りやすいのもすごくいいなと思いました。帰りのフェリーは未仙丸。ちょっと肌寒くなってきたので、今度は船の中で過ごそうと思います。天気が心配でしたが、なんとか雨にも降られることなく過ごすことができました。到着しました。やっぱり帰りもあっという間の時間でした。ホテルに向かう前にどうしても行ってみたいお店があるので向かいます。休日には大行列ができるというお店、今は並んでいなさそう。こちらが穴子飯の名店、上野さんです。ラッキーなことに全く並ばずに入ることができました。しかもこんな個室のようなお席でとても落ち着く場所です。もちろんお目当ては穴子飯。来ました。それではオープン。わあ、美味しそう。穴子がたくさん並んでいます。穴子大好きなのでこれはたまりません。そしてお味噌汁は赤だし。愛知県出身者には嬉しい。穴子がふわふわで美味しい。そしてタレの味も絶妙で、今まで食べた穴子飯の中で一番美味しかったです。次に来ても絶対に食べたい一品です。それではホテルに向かおうと思います。ホテルの様子は次回の動画でお届けします。おはようございます。2日目の朝です。今日もこれから宮島へ向かいます。今日もやってきました宮島口桟橋。朝の9時半頃が干潮で、大鳥居の近くに行けるので早めに移動します。今日は宮島松田駅線に乗って宮島へ向かいます。IC カードをタッチして出発。今日は昨日よりも天気が良くて最高の宮島日和。こちらの船に乗って宮島へ向かいます。昨日の JR フェリーとこちらと2種類どちらも体験できてよかったです。天気がいいのでデッキで過ごそうと思います。朝のこの景色、とっても美しいです。前から干潮時の宮島に行ってみたいと思っていたので、今回タイミングがあってよかったです。少し遠いですが大鳥居が見えてきました。もう近くに人がたくさんいます。またあっという間に宮島に到着です。景色がやっぱり綺麗。海と
山と船と空と最高の景色です。宮島上陸です。今日もいろんな名所を巡っていきます。フェリーターミナルにも朝日が差し込んでとても美しい。今日も宮島での時間が始まります。まずは向かうのは厳島神社の大鳥居。素敵な景色を眺めながら向かいましょう。朝の宮島はとても静かで落ち着いた雰囲気を楽しむことができます。昨日も思ったけど、この隙間から入るのなんだか不思議な感じです。見えてきました。厳島神社の大鳥居。だいぶ潮が引いていて近くまで皆さん行っています。今日の海はとても穏やか。大鳥居の根元まで歩いていける潮位の目安は100センチ以下だそうです。潮が引いたところに鹿がいます。この光景が見れるのも干潮時ならでは。この時間に来られてよかったです。こちらもたくさんの鹿がお出迎え。今日も可愛い鹿たちに癒されます。それではいよいよ大鳥居に向かいます。わあ、すごい。大鳥居まで歩いていけそうです。宮島に来るのは3回目ですが、干潮時に来れるのはこれが初めて。しかも天気が良くて最高のタイミングで来ることができました。この大鳥居は厳島神社の社殿から約160メートルの海上に建てられています。高さは 16.6 メートル、塔の長さは 24.2 メートル、し柱周り 9.9 メートル、総重量は60トン。実はこの大鳥居、埋まっているわけではなく置かれているのです。調べてみると根元の構造に工夫があるそうです。皆さんもよかったら調べてみてください。今日は風も少ないので水面に鳥居がきれいに映っています。昨日厳島神社に行った時はここは海でした。同じ場所なのに全然違う景色でなんだか不思議。水がきれいでよく見えます。これはヤドカリかな。干潮時ならではの景色を見ることができました。波打ち際に鹿がいます。これもまた素敵な景色。かわいいな。また再び海の方へ向かっていきました。チャプチャプ水遊びをしているみたいでとってもかわいい。昨日この階段に来た時はこの1段目でも濡れてしまいそうだったのになんだか不思議です。干潮時の厳島神社大鳥居、素敵な経験ができました。私たち観光客は鹿に餌をやることができませんが、こうやってお店の人にもらっているんですね。それでは国の重要文化財報国神社、通称千丈閣へ向かいます。階段を上り到着しました。こちらが千丈閣です。木造の素敵な建物。こちらは豊臣秀吉ゆかりの神社ですが、秀吉の死により完成には至っていないとのことです。
実はこの下を通って向こう側に抜けることができます。行ってみましょう。私は背が低いので普通に歩けますが、背が高い方は少ししゃがんでください。ちょうどここから厳島神社を見ることもできます。抜けた先には五重塔がありました。こちらも国の重要文化財です。高さは 27.6 メートルあります。次の目的地へ向かっていると、下から鹿がやってきました。こんなこともあるんですね。続いて向かうのはもみじ谷公園です。もみじの見頃は過ぎてしまいましたが、せっかくなので行ってみようと思います。もみじが見頃の頃は大混雑のようなんですが、今日はとても落ち着いています。少しお散歩しましょう。実はこの先にロープウェイがあるのですが、今回は時間の関係でやめておきます。素敵な景色が見えるそうですよ。もみじ谷公園に到着しました。まだ少し色づいているものもあり、赤い橋ととてもいい景色。もみじ谷公園には約700本のもみじがあります。種類はいろはカエデが約560本と最も多いそうです。ここのもみじはまだ真っ赤ですね。残ってくれていてよかった。あまりちゃんと地図を見ていないのでわかりませんが、せっかくなので奥へ進んでいこうと思います。もみじの落ち葉が広がった景色もとても綺麗で美しい。どうやらこの先には奥もみじ谷公園があるようなので向かってみます。公園の中にも古い神社がありました。途中池があり、鯉が泳いでいました。白、黒、赤、いろいろです。朝というのもありますが、ほとんど人に会いません。ちょっと不安。2つ目の赤い橋、もみじ谷橋です。奥にはまだ赤いもみじが少し残っています。ここから弥山の山頂までは約 2.5 キロ、ロープウェイもみじ谷駅までは約100メートルです。おや、鹿がいました。どうやらもみじ谷公園でも野生の鹿に出会えるようです。先に進んでみるとありました。まだ綺麗なもみじ。ここまで進んできてよかったです。また橋がありました。こちらは奥もみじ谷橋。この先どのような景色があるのかわかりませんが、少し進んでみようと思います。後から調べたのですが、奥に行くにつれて人が少なくなるので、もみじの季節でも比較的穴場のスポットのようです。ここには色とりどりの落ち葉が広がっていたので、少し前ならとても綺麗な景色が見れたんだろうなと思います。もみじ谷公園を後にし、次の目的地へ向かいます。少しお腹が空いてきたので、早めのランチにしようと思います。やってきたのはこちら、牡蠣屋さんです。牡蠣のメニューがたくさんあります。
タイリッシュでおしゃれなお店です。牡蠣を使ったメニューが勢ぞろい。私はこの牡蠣屋定食をいただこうと思います。カウンター席になっていて、調理をしているところを見ることができます。牡蠣屋定食の中の焼き牡蠣が来ました。美味しそう。こちらは母が注文した牡蠣飯。牡蠣がかなり大きい。身がプリップリです。来ました。牡蠣屋定食。牡蠣を存分に楽しめます。大きな牡蠣フライ。こちらは牡蠣屋のオイル漬け。そして牡蠣飯。海苔も香ばしくて美味しい。こちらが牡蠣の佃煮。そしてサラダのドレッシングまで牡蠣。汁物にも牡蠣が入っています。美味しい牡蠣をたくさんいただくことができて大満足です。ごちそうさまでした。続いてやってきたのは宮島コーヒーさんです。宮島ローストにこだわった鮮度の高いコーヒーを提供されています。レモンを使ったドリンクやアフォガードなどメニューも豊富です。気になっていた高津堂のもみじまんじゅうもありました。木材を多く取り入れた店内は落ち着いた空間になっています。ソルティーはちみつレモンソーダとホットのカフェラテ、高津堂さんのもみじまんじゅうを注文しました。広島の名産レモンを使ったメニューもいただけてよかったです。カフェラテのエスプレッソがしっかりとしていて滑らかな美味しさでした。生地がもっちりとしたもみじまんじゅう、私の好みのもみじまんじゅうでした。マグカップやドリップコーヒー、おしゃれな T シャツなどいろいろ物販も揃っていました。今日も宮島をたくさん楽しむことができました。まだ名残惜しいですが、宮島とはここでお別れです。帰りのフェリーは JR フェリー。ちょうど船が到着するところでした。今回の宮島旅、美味しいものをたくさん食べて、素敵な景色を見て、とてもいい時間を過ごすことができました。これでよかったです。フェリーが到着しました。先頭に並んでいたのでよく見えます。今回の船は宮島丸。いろいろあるんですね。私は船酔いしやすいタイプですが、このフェリーは全然大丈夫でした。前がよく見える先頭の席に来ました。街に向かっていく様子を見るのもまた楽しいです。短い時間ですが、モニターで今の位置を確認することができます。宮島口桟橋に到着しました。これで宮島の旅も終わりです。この後向かう広島市内の観光は前回の動画をぜひご覧ください。最後までご視聴いただきありがとうございました。次回の動画は今回宿泊したグランビリオホテル宮島和倉の様子をお届けします。よかったらチャンネル登録、高評価押していただけると嬉しいです。ではまた次回お会いしましょう。